今日の天気痛予報をお伝えします。まずは今日の予想天気図ですが、台風14号から変わった低気圧、関東沖からはだんだんと離れていき、今日は広く高気圧に覆われそうです。気圧の変化が大きくなる際は天気痛にも要注意です。今日の予報を見ていきましょう。今日は特に西日本では天気痛に警戒レベルとなっています。その他の東日本、北日本では安心となりそうですね。頭痛や関節痛に備えて早めに薬を飲むなど対処しましょう。ウェザーニュースのスマートフォンアプリでは詳しく天気痛の情報も見ることができます。ぜひお天気と合わせてご活用ください。